第30回日本映画批評家大賞 YouTube 特別編。まずは本年度国際審査員特別賞を受賞したチェ・ブラムさんの受賞式の様子をご覧ください。国際審査員特別賞の発表です。この賞は海外作品の最も優れた俳優あるいは作品に贈られます。それでは本年度の国際審査員特別賞はこちらの方です。韓国の映画俳優チェ・ブラムさん、おめでとうございます。おめでとうございます。チェ・ブラムさんは福島チャリティーイベント韓日交流イベントであるマウム心の名誉会長でもあります。チェ・ブラムさんは新型コロナの影響を鑑み来日をお控えいただきました。代理でお受け取りいただくのは NPO 法人韓日文化交流を図る会の生き亀慎吾様です。よろしくお願いします。さあ、それでは国際審査員特別賞の選考理由をまず韓国映画評論家青木健介選考員よりお願いいたします。チェ・ブラムさんという方は本当韓国では知らない人がいないというぐらいの国民俳優というか韓国のお父さんという感じの俳優さんで、まあ同じ役をずっとギネスブックに登録するかぐらいの長きにわたって演じてこられた方なんですが、まあそういった素晴らしい俳優さんなんですが、その方がですね、まあ、非常に日本に関心を抱いて本当に福島復興のために尽くしている、個人的にもうその映画人という立場を超えてそういうような話を私も最近になって知ったことなんですけれども、今コロナの問題とか、まあ日韓関係も決していいとは言えないような閉塞的な状況でチェ・ブラムさんという方をより多くこれからも知っていただき、また今回はねこういう状況でこの場にいらっしゃられなかったですが、また素晴らしい機会で彼と場を共にする機会があればというふうに思います。ありがとうございました。さあ、それでは国際審査員特別賞のチェ・ブラムさんにはトロフィーと花束が贈られます。生き亀様、お受け取りください。おめでとうございます。さあ、そして花束もどうぞお渡しください。おめでとうございます。一言頂戴できますでしょうか。よろしくお願いします。韓日文化交流を図る会の生き亀と申します。今日は、代理でお預かりに上がりました。しっかりですね、チェの方には渡せるように、今ちょっと韓国の方に行けないですけれども、しっかりですねそれまで預かってお渡しするようにいたしますのでよろしくお願いいたします。あとですね、来年ですね、うちの特別顧問であるチェの力を借りて、あと、こちらの映画評価大賞さんの方の力をお借りしてですね、今まだ計画段階なんですけれども福島の方で韓国と日本の、映画の文化交流映画祭みたいなものを計画しておりますので、なんとか盛大にやれればと思っておりますので、その際はお知らせいたしますので皆さん福島の自然に触れ合いながら、映画の良さを、感じてください。よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。改めまして国際審査員特別賞は韓国の映画俳優チェ・ブラムさんでした。おめでとうございます。そして生き亀様、ありがとうございました。ありがとうございました。皆様、盛大な拍手でお送りください。ここで新型コロナウイルスの影響で残念ながら来日できなかったチェ・ブラムさんからのスペシャルコメントをお届けします。저는한국배우최브람입니다오늘소중한상을주셔서감사를드립니다특히나저는일본영화를참좋아하는팬입니다오지야스감독의동정이야기는가장사랑하는영화중에또한편입니다그성찰적인시선의힘이아주훌륭한영화죠특히영화말미에며느리가될
아들의 여자친구에게 아버지가 고개를 숙여 인사를 하는 장면은 인상적이었습니다. 오늘 이 자리를 빌어서요, 한일 양국의 젊은 영화인들에게 정말 고개 숙여 인사를 드리고 싶습니다. 우리 미래의 영화를 잘 부탁한다고 말입니다. 저는 한일 문화교류를 통해서요, 후쿠시마와 깊은 인연을 맺고 있습니다. 2016년 쓰나미로 피해를 입은 후쿠시마 가설주택의 어린이들과 고향을 떠나지 않은 후쿠시마 시민들의 이야기를 다룬 두부하우스라는 영상이 오늘 이 상을 받는 계기가 된 것이 아닐까 생각을 해봅니다. 어린이는 친구들과 관계 속에서 성장의 기틀을 잡는 것이라고 생각합니다. 국가 역시 여러 이웃나라들과 우정을 돈독히 하면서 성장한 것이라 생각되죠. 그런 점에서 볼 때 한국과 일본은 가장 가까운 친구입니다. 그 두부하우스가 방영이 되고 그 뜻을 알고 후쿠시마 가네코 애니 의원과 다섯 분의 의원이 한국을 찾아서 어린이 재단 방문하여 서로의 감사의 뜻을 나눴습니다. 또 이러한 우정의 교류에 저 또한 깊은 감사를 드리고요. 앞으로 여러분과 또 만나기로 약속하겠습니다. 오늘 감사합니다. 次回は新人監督賞を受賞した内山拓也さんの授賞式の様子をお届けします。このチャンネルでは今後も日本映画批評家大賞の授賞式や受賞者のスペシャルインタビューをお届け。チャンネル登録よろしくお願いいたします。